き取ったぞ。よどうかこの恨みを。何その殺気、ただものではないな。はっ、ん晴らせぬ恨みお願いいたします。仕事人中村門の十手持ちは嫌いなんだよ。おめえさんの恨み晴らしてやったぜ。この銭にはな、一平恨みがこもってるんだ。お冬さらわれる。初めの敵は下忍サスケ。
見切れるか。晴らせぬ恨みお願いいたします。まさかここまで来るとはな。ほれ若き女子じゃ。よし、この上どうじゃどうじゃ、もうそっと行くぞ。どれ。晴らせぬ恨みお願いいたします。
生きるも地獄、死ぬも地獄。取り逃がしたか。おりりよし。刺激に連打。開始マークが出たらチャンスボタンを連打。用意始め。5、4、3、2、1、0。大当たりだぜ。晴らせぬ恨み、お願いいたします。待ちくたる我が太刀筋、見切れるか。あなた、お掃除してください。また目指しですか。私からは逃げられないよ。
の恨み晴らしたぜ。この銭にはな、一平恨みがこもってるんだ。お冬さらわれる。初めの敵は下輪サスケ。湘南純八組では CR パチンコ必殺仕事人3の動画を毎日投稿しております。ぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。